岩手で地震、予想震度0。震度2、Seismic intensity 2. 緊急地震速報。震度3、Earthquake early warning. Seismic intensity 3. 宮城県沖、マグニチュード第三報受信3.9、最大震度2。宮城県沖。マグニチ深さュード50キロメートル4.9、最大現在地の震度予想震度3。マグ0.0。ニチュード猶予時間4.7。は40秒以下。第4報受信。信号。マグニチュード宮城県4.5。沖。震度深さ1、 50km 岩手。現在地の予想震度 0.0。猶予時間は20秒以下。マグニチュード4.7。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。震度2、岩手。震度1、宮城。